また満たされるべく我ゆか。落ち着いて、ロー、来るよ。人の努力に見さしてんじゃねえって。何言ってるの？集中しないと危ないよ。分かってるよ。さっさとぶっ倒す。こいつの弱点を狙いましょう。このままに攻撃に出るんだよ。しよう。言っただろ、邪魔させねえ。ワンブッチ、俺殺せ。全力かけよう。やらせない。やらせない。ライトを任せろ。傷を負けないよ。止める。はい、バラバラにしてやる。ファーストヘッド。なんだ、火がついた。気をつけて。さっきまでとは違うよ。水の精霊を受けたんだ。ここまでだ。また勝率いい調子ね。まだ待って。凍てつく氷の槍よ。クリア。俺の進化だ。倒れていくのに遅いの。今だよ。戦争ライバル。いいぞ、炎よ。まずの前に。よし、消えた。ちょっと安心だね。任せたまえ。交換。絡めとる。今度は水？なんなんだよこいつは。見せるぜ。止める。よし、今のうち。止める。ハード止める。止めて。ジューハイム走破。ジューマルジ。よし、倒れ。なかなかの気持ちがなくなった。ヨットは認めたか。しおれてろってね。アガクがいい。攻撃に出る。ブレッド。ここからの運動宿って私なら落とせるわ。ミコミコだ。こいやったな。俺に任せてくれ。輝きかえになれ。仕留めるぞ。じゃあしよう。バッテンで。何だったんだ。光を操るズーグルだったよな。幻の花の正体。なんでそう言えるんだ。だってなん、なんだあれは。って精霊術なのか。待って待って、みんな多分、前に見つけた古い本に書いてあったんだ。夜空に行く。別に危険なことは何もなくて。それでついた名前がネビーラの幻。強いて言うならシスロディアはずっと暗闇に覆われ多分ね。いいもの見られたでしょ。けど
こんな大きいなら それまあいいじゃねえか、細かいことはさ。それにさっきのズーグルがなんか邪魔し、それはほら、せっかくこんな綺麗な夜空なんだし。お、なんかいろいろあったけど別に大、うん、あっちならもっとよく見えそう。え、あうん、感じるぞ古代の波動を。私は感じない。張り合うなって。フルルがプルプルしてる。幸運の予感。炎の剣は無事か？濡れたく。ライザ問題ないわよ。